皆さんこんにちは。こんにちは。クローバー出版代表取締役の小川泰です。今日はですね、2回目となる対談ということで、はい、直子さんにお越しいただきました。よろしくお願いします。まあ、前回のね、動画を見た人も見てない人もいると思うんですけども、今回はね、ちょっと直子さんに、もう問い詰めたいことがあって、いきなりですけど、はい、ちょっと結論から言っていいですか。はい、はい、ナチュラルコスメの人なのか、はい、グローアップメッセージの人なのか、はい、どっちなんですか。両方の人です。なるほど。というのはごめんなさい、いきなりこの展開で申し訳ない。直子さんはですね、弊社クローバー出版から2017年の今年、はい、グローアップメッセージ、まあ、工事からメッセージを下ろすというね、はい、そしてあなたも下ろせるようになりますよ的な本を出す予定なのに、はい、見てくださいよ皆さん、これひどいですよ。まあ、ひどいって言ったら申し訳ない。自分らしく輝くナチュラルコスメの作り方、はい、なる本を来庁者さんから、はい、この1月の19日でしたっけね、はい、出されたわけですよ。はい、グローアップメッセージの本をこれから出そうとしてる人がナチュラルコスメを出すわけですね。はい、しかもその2年前には手作りナチュラルコスメの教科書だ。多分ね、直子さんのファンの方は結構、まあ、知ってるかもしれないんだけど、はい、こうちょっと最近知った人とかね、男性とかだと、うんうん、ナチュラルコスメとグローアップメッセージ違わないみたいな、うんうんうん、どういう関連性があって、うん、結局あなたは誰ですかみたいな、うん、っていうのは何か聞きたい。まあ、ね、こっちの顔で違うみたいな、あ、それ違う、なんか、ね、違う、ちょっと聞きたい。はい、うん、でもなんか全部は一つで、私の中ではやっぱり両方があって、一つのなんか自分っていうものができていく、なんかことを伝えているかなというふうに思って、いるわけなんですけど、はい、まあ、そうですね、なんと言えばいいでしょうか。そもそもこれはなぜナチュラルコスメの人になったんですか。これオーガニック美容研究家でしたね。はいはいはい、という肩書きもあるじゃん。そうですね、うん、なんか、セラピストになって13年ぐらいサロンをやってるんですけれど、うんうん、はい、最初はね、オーガニック美容研究家として活動してたんですよ。はい、うん、で、実際はそのメッセージを工事の次元化を下ろして聞いたりもしていたんですけれど、なんか最初のうちってちょっとまたスピリチュアルなことに対して、世間的な、まあちょっと目というか、まあ、私もそれを公にすることがちょっと怖かったところもあって、美容家としてのなんか働きの方が前面に出てました。なるほど、うん、はい、雑誌に出たりとか、その時は、はい、美容研究家みたいな感じ。そうですね、でもなんか自分の中でただなんか美容を研究してるだけではなくて、やっぱりなんかシャーマニックなことというか、太陽のリズムとか星のリズムだったりとか、あとメッセージを聞いて実は作ってるんですよね、化粧品を。だからそれを教えたいなと思っていて、でスクールも13年ぐらいコスモのスクールがあるんですよ。でそれをやっているうちに、そのメッセージを聞いてコスメを作ることが教えたかったんですけど、教えられないことに気がついて、それだけはやっぱりね、相当化しないと、別に出さないと教えられないから、でそれでグローアップメッセージっていう、そのメッセージを下ろす、ことを自分と整えながらメッセージを聞いていくことを、まあ別のスクールとして立ち上げてやっているということで2つあるんですよね。なるほどね、うん、で、そう、だからメッセージを聞きながら作りたかったんですけど、それやっぱこの一冊では、そのメッセージの下ろし方が伝えられにくいから、うん、ただこの中のメッセージを聞いて、聞いた内容がいっぱい入っているんです、こっそり。なるほどね。はい、あれですよね、
まあ、僕すごく今お話を聞いていて思ったのが、はい、多くの人ってスピリチュアルブームが一気に来すぎて、普段ずっと、まあ、例えば都会的であったり、まあ、族的な生活をしていたのに急にスピリチュアルを取り入れようとする人ってすごく多いと思うんだけども、何でもそうじゃない、運動でも何でも準備運動が必要なように整えるっていうのはすごい前提になきゃいけないって思うんですよね。うん、でそういうのなしに、うん、あ、この方法だ、宇宙とつながる方法、ね、あれとつながる方法ってやってって、うん、これ僕もほら一応スピリチュアル専門の出版社だから分かるんだけど、はい、間違ったものにつながっちゃう人結構いる。そうですね、うん、ちょっと言葉はストレートで申し訳ないけども、はいはい、うん、だからやっぱり、うん、結局自分っていうものが整った後じゃないと、はい、つながるってことを簡単に手出しちゃいけないっていうか、はい、思うの、はい、思うんです。そうですね、うん、そういった意味では、うん、このナチュラルコスメっていうのは、うん、そういういろんな意味で自分を整えたり、はい、まあ、それがイコールここに書かれている自分を輝かせるというね、うん、自分らしく輝くってことなのかもしれませんけども、はい、そこの第一段階ってすごいあるのかな、すごい大切だと、うん、なんか私自身が実際は5歳ぐらいの時に西ドイツで急にこうちょっとストレス、はい、環境に置かれて、うん、昔はみんな聞けているような使い方ですよね、はい、潜在意識の、うん、それだって言葉を話すと忘れていたりするんですけど、はい、それがまあ、究極のストレスから目覚めて、うん、でそこから10歳ぐらいまでずっと聞いていたんですけれど、うん、まあ、それが原因でひどい図面にありまして、はいはい、で、もう聞きたくないと思ってポンとこう閉じちゃったんですね、うん、で閉じた時に、やっぱり自分の一部を否定することをその後20代前半ぐらいまでから、自分がずっと好きではなくて、うん、で否定し続けて責めるその、はい、癖みたいなのがやっぱり、ね、うん、ありまして、で、まあ、それが、うん、まあ、そうですね、なんかきっかけになって、うん、ひどい肌荒れにアトピーのような感じになりまして、はいはい、で何にも化粧品が使えなくなっちゃって、うん、でどうしたらいいんだろうと思って植物から、うん、その、まあ、作ることというのを始めたというのがきっかけになりまして、で植物を使って化粧品を作っていったら、うん、その植物の力だったりとか、うん、あとは肌を触るっていうことの、うん、その自分が癒されていく過程があって、うん、あ、自分が自分で肌を触るっていう、そうですね、スキンケアをするっていうことで、はいはいはい、自分を 大切にしてる感覚というのが、それあるんですね、うん、結局自分のいたわりですからね、この行為のね、うん、なんかそれがこう蘇ってきて、うん、私は悲しかったんだなとか、うん、私もっと自分のこと大切にすればよかったなとか、うん、なんかそんな気持ちがこう蘇ってきて、で、私自分のこと大好きになろうとその時は決めたんですよ、うん、そう、で、それで自分が自分らしく生きていこうというふうに思った時に、またメッセージがね、まあ、当時セラピストにその頃は、なったばかりかな、なった時にお客様の体を触った時にメッセージがまた聞こえてきちゃって、でそれで、あ、またこれはこの感覚知ってると、その5歳の時に急にそのあでつながってたあの感覚のやつっていうのをまたその目覚めて、でそこからですね、それがもしかして人に必要なことなのかもしれないと思って、はいはい、今に至っているわけですけど、うんうん、だから自分が癒されていく過程に、うん、私の中では、化粧品を手作りするということがありまして、うん、で、まあ、それがあったから、うん、植物とか、うん、あとは月のリズムですね、満ち欠けがあったりとか、うん、そういったことを取り入れた、うん、あとメッセージを聞いて、うん、化粧品を作るとか、まあ、これも、うん、書籍のポイントとしてね、うん、そうですね、はい、うんうん、メッセージは聞け、うん、これは聞きにくいけど、うん、そう、でも瞑想法とかその手前までですかね、うんうん、なんか、ね、まあ、そういう、うん、自分と対話をするのに適した、うん、方法とか、はい、あとは癒されていく過程の、うん、私が、自分の宇宙ガイドに聞いたメッセージが、はい、コラムとして入っていたり、うん、あとは、例えばクレンジング編とか、うん、スキンケア編ってあるんですけど、うん、そのクレンジングって何ですかっていうのをガイドに聞いて、うん、でそこからメッセージをもらったものが踏み出しになっているんですよ、はい、書かれているんですね、うん、だからなんかそれをこう、うん、多分見るだけで、うん、はい、多分、ね、はい、すごい癒されていくかなと思いますね、うん、まあ、ちょっとね、うん、映像で映るか分かりませんけど、コフィアも
これがクレンジングですね、はいはい、すごくないクレンジングって言ったらクレンジングみたいな、すごいね。いやこれがあの打ち合わせもなるのないですからね。そうですね、本当にこれ本当に話ですね、うん、いっぱいこの絵とかね、うん、ふんだんに使っていただいて見やすくね、うんうん、なってますね、うん、はい、うん、ただ直子としては、はい、からこの本で伝えたかったことっていうのは、うん、そのやっぱりこのナチュラルこう自然なものを使って自分のこう化粧品を作ることによって、はい、うん、まあ、自分をいたわって自分を大切にすることによって、はいはい、うん、まず自分自身が輝く土台を作ってほしい。そうです、うん、はい、ね、うん、そうができたらいよいよメッセージを下ろせる自分になっていきましょうというのがこれからクローバーでね、はい、うん、あの作って、まあ、これから本当にまさに作っていくところなんだけども、はい、まあ、その段階があると、はい、まあ、だから1 1 2 スリーとね、まあ、ここにこう、まあ、もにょもにょもにょって出るのか分かりませんけども、はい、っていう順番があったな、はい、なったな、これ、ね、あれですか、意図的に戦略なんですか？いや、全然そんな気はなく、はい、まあ、本当に皆さんのためにって思っていた時にこういう順番、はい、ここはスピリチュアル要素で全く入ってないですよね、はい、うん、ほとんど入ってない、ほとんど入ってないんだよね、で、今は入ってきて、はい、で、これで自分の軸だとか自分を大事にできるようになったら、はい、メッセージを下ろしましょうっていうね、三部作に今回、はい、まあ、なってくるのかなと思うんですけど、今回この、まあ、本ね、発売してから、まあ、販売好調ということで、うん、キャンペーンをね、はい、開始されたんですよね、はいはい、素敵なあのキャンペーンページがありまして、そのキャンペーンページの中で、まあ、さすがにこの本をこういうふうに見ただけでもできるようには書いてはいるんですけども、親切に、あの見やすいです、綺麗です、うん、色合いも豊かで、あのしっかりした本だなっていう印象があります、はい、でもやっぱり、ね、物事を作るっていうのは作ってる映像をね、まあ、なんかその、はい、テレビのねクッキングとかもそうだけど、やっぱり見えると、はい、それもすごく作りやすいということで、はい、そのプレゼントをつけてくれたんでしたか、はい、はい、手作り動画を2つほど、はい、用意させていただいておりまして、はい、ご購入いただいた方には、あの動画が、うん、まあ、あのご購入くださった方が、はい、申し込んでくださったら無料で動画が、プレゼントということで、はい、やっておりますので、はいはい、そうですね、まずあの整理するとキャンペーンページがございまして、とても綺麗です、はい、でそのキャンペーンページ、はい、まあ、まず買ってくださいね、買っていただいてキャンペーンページを訪れると、はい、特典申請ボタンがある、はい、その特典申請ボタンから申し込みフォームに記入していただくと、はい、自動返信文で送られるようになる、はい、ですからすぐ申請したらすぐ動画を見れるということで、はい、本と一緒に楽しみながら、はい、自分でナチュラルコスメに取り組んでいただければと思うんですけど、これってあれなんだよね、実はこういう素晴らしい材料、エネルギーのいいものを扱いながら、はい、物事を作ってること自体が実は結構瞑想効果がね、あるなんていうふうに、うん、言われておりますので、はい、ぜひ、自分らしく輝くナチュラルコスメの作り方、キャンペーンページ、はい、どこにあるのと思った方がいると思います。この動画が終わったら自動的にキャンペーンページに切り替わりますので、そのままお待ちください。パソコンの方はそろそろこの画面のどこかにあの詳しくはこちらっていうのがね、出てきますので、パソコンの人は押してよ、スマホの人は出ないです。あ、うん、そうなんですね。動画が終わったら自動的に切り替わるので、はい、焦らずそのまま、お待ちください、はい、とても豪華な特典、それから、素晴らしい本になっています。直子さんはオーガニック美容研究家であり、グローアップメッセージセラピストだったということで、はい、これからもですね、この直子さんの発展をね、もう本当に一緒に楽しんでいきたいと僕も思ってますので、はい、皆さんもぜひ応援してください、はい、今日はありがとうございました、はい、よろしくお願いします、はい、ありがとうございます、ありがとうございます。